このプリペットのオーレアめちゃくちゃ綺麗です。直射日光一日中ですけど葉っぱも焦げてないしすっごい綺麗です。なんか剪定してないんですけどこういい感じで三角になってます。これはタキロンの2400の支柱です。これが支柱セットでトントンとあと紐、麻布、よく切れるハサミ、あとこれは100均のソフトワイヤー、あとたまにタイラップも使ってます。
ユーカリ銀世界です。本当に葉っぱの色がシルバーで綺麗で、もう本当は切るのはめちゃくちゃ迷ったんですけど、根っこが浅くて、こう上の葉っぱが多いと、どうしてもこう上が揺れると下の根っこが揺れて倒れる原因になってしまうので、ちょっと上は泣く泣くカットしました。切り花でしばらく楽しみたいと思います。ドライにもできるので、こうスワッグとか作っても可愛いかなと思います。木蓮なんですが、木蓮一応支柱してるんですけど、来年の花芽がすっごいいっぱいついてて、ちょっとこれであと2本ぐらい支えたいと思います。バラはめっちゃつぼみついててもったいないんやけど、ちょっと一回カットします。スモークツリーはもうね、ちょっと折れたら仕方がないということでこのままにしておきます。これだけ切っとこうか。枝が結構柔らかいから
風にこう一緒にヒヤーってなびいて折れないことを祈ります。はい。これがどこまで持つか。プリムローズジャスミンは一回カットします。家の庭もちょっと OG 系とかを倉庫に入れたり、南東の風が多分きついと思うので、それを避けれる場所に固めたいと思います。
アーモンドはちょっと今年は遅めでまだちょっと収穫してないんですけど、多分台風で全部落ちてくると思うので、その落ちたのをもう収穫したいと思います。今年はめちゃくちゃ豊作です。アーモンドと、あと一つどうしても枯らしたくないホプシなんですけど、もうこんなに伸びてるのでちょっと支柱のしようがなくて、もう役に立つかわからないけど、この中心だけこの紐でロープで留めてみました。もうこれは根っこがむちゃくちゃ張ってると思うので、倒れないように信じて待つだけにします。あとは軒下の観葉植物を室内に入れることと、ちょっと運べそうなものだけ倉庫の中に入れました。あとは無事台風が通過してくれるのを待つだけ。台風が行った後またこういい機会なので模様替えしながら片付けたいと思います。大きな被害がなく無事通過してくれることを祈ってます。はい、ご視聴ありがとうございました。